こんにちは、こんばんは、サケティです。今日はまた会社の先輩と滋賀県近江八幡市にあります、織田信長の安土城跡に行ってまいりました。ちょっと会社の先輩、あの山添のアスレチックでちょっと転んだりしてるんで、服が汚れてます。ちょっと股関節がなんか、まあ、安土城は天正7年、まあ、1579年にまあ、天下統一の拠点として築城されました。まあ、同じく信長の城であります岐阜城よりも、まあ、京都に近いという利便性もありましたし、まあ、非常にこの場所が北陸とか東海の要所であったということです。あ、でも石垣が結構立派やな。まあ、コロナや言うてんのにみんな結構来てましたね。やっぱり密を避けて屋外の観光地に集まってきてます。で、受付入りますと大手道というドーンと広い大きな道に出まして、まあ、なかなか大きな迫力のある石垣がずっと続いてます。まあ、ただこれ道が広いとこう攻め込みやすいので、あの、まあ、軍事的な要塞というよりは、まあ、政治的なあの城であったということです。で、こちらは前田利家の邸宅跡ですね。学歴下の方にあるってことですね。まだそんなに暗いとか、うん、あ、でも想像したより立派っすね、これ。ね、よう残ってますやん。うん、まあ、こんな攻めやすかったわけや。ねえ、でこれはまあ石、石仏ですね。まあ、山から石を取ってきて、まあ、大手町のこう築城に使ったんですけども、まあ、その山で石を切り崩した時に、まあ、こういったあの石仏までもまあ材料としてたということです。まあ、これどうしても踏んでしまうんで、まあ、罰当たりの話ですね。ここがまあ橋場秀吉、まあ、織田信長の当時の臣下であった豊臣秀吉の、邸宅跡と言われてます。もうかなり大きい広い邸宅跡でしたね。まあ、こちらの下段には馬6頭が飼える厩舎、馬屋が建っていたということです。でも広さが全然違うんですね。広いですよね。すげえ。かなりこの大手道も長かったですね。本当にもうこれを毎日上り下りするのはちょっとしんどいですよね。まあ、ちなみにこちらが、信長の時代の当時の大手道です。なんか両脇がずっと石垣やら門に囲われまして、もうかなり整然とした、道になってます。で、これが、まあ、安土城が焼け落ちた直後、もう全然違う土が盛られて違う建物になってるんですね。で、それが発掘されて今のような大手町に整えられたということです。こちらが橋場秀雄指定の上段ですね。大手道に面して高麗門が建ってまして、で入るとこ隅櫓、櫓があってですね、もうこの屋敷のために、まあ、防御を固めてたということです。で、建物群の面積がですね、平面積でも366平米もあったということで、かなり広大な屋敷ですね。ただ先輩は堅くなにこれはまあ秀吉の、屋敷ではないと言い張ってます。違うか、円柱みたいな感じ。で、途中大手道の沿いにあります宗賢寺というお寺によりまして鐘をつきました。綺麗な映像。はい、そうですね。まあ、安土城の石垣というのは
まあ、石をもうあまり加工せずに、もう切り出した石をそのまま積み重ねていったような石垣ですね。だからこれは右天使、本丸はと、あ、右行ったらええよっていう。こっち行けてますね。そうですね。でもさ、石持ってきたら信長ちゃうんで。あ、信長の性格が反映されてるかどうか分かんないですよ。そうですね。これ、石垣終わりました。山道にはツワブキの綺麗な黄色い花が咲いてました、まあ、このツワブキは、まあ、茎が食べれるということですけども、まあ、ちょっと花の方に毒があるので、まあ、アク抜きをきっちりしないといけないらしいです、まあ、こちらが、森蘭丸邸跡ですね、うん。まあ、森蘭丸は信長の故障でして、まあ、あの ゲイですね。まあ、当時戦場に女性を連れていくのは汚れと考えられてましたので、まあ、このような故障を連れていったということです。こちらが黒金門跡になります。まあ、黒金門は安土城中心部に続く入り口になりますので、もう非常に使われている石も大きいですし、まあ、門自体金箔を張り巡らせてかなり、まあ、鉄板でも強化されてですね、豪勢な門であったということです。こちらは仏足石といいまして、まあ、お釈迦様の足の裏を、模したものです。まあ、インドでは仏像に先立って、まあ、崇拝の対象とされてたということらしいです。まあ、なんか足の裏の真ん中にはチャクラみたいな、丸い円盤が描かれてます。まあ、これも築城のための石材として持ってこられたということです。もったいないで切り出したってことは、こちらが、信長公の本廟ですね。豊臣秀吉が、織田信長亡き後に、遺品を埋葬しまして、まあ、この場所を本廟としたということです。骨じゃなくて菩提寺。ああ、菩提寺。ここがモニュメント。これが魔王のお墓。この辺ちょっと若干もみじ綺麗ですけども、綺麗な時はもっと綺麗。ここのお墓なんで本丸だとか。まあ、こちらが、城の本丸の跡になってます。まあ、特に見るべきものはないです。まあ、こちらが天守の跡ですね。まあ、当時、6階建ての、まあ、各階黒とか赤とか金とかで塗られていた、もうきらびやかな天守が建っていたということです。でお城の内部には馬御用絵師であった狩野永徳の、まあ、豪壮な壁画とか装飾が、配されていたということです。全部焼失して今残っていないのがちょっと残念ですね。ちょっとまた機会あったら復元してもらいたいですね。まあ、今は琵琶湖が遠くに望めますけども、まあ、当時はもう南側が陸地で他はもう湖に囲まれているという、まあ、要衝であったということです。でどんどん下ってきまして、こちらは三重の塔ですね。まあ、こちらも享徳3年なんで、まあ、1454年、まあ、この安土城よりも少し前に建てられた、お寺です。まあ、甲賀市の長寿寺っていうお寺から、移して建てたと言われてます。まあ、かなり古びて、もうなんか今にも朽ち果てそうな、三重塔ですね。錆びれてますよこれ。まあ、ちょっとああいうゴシックの銭湯とか意識したんですね。でこちらが仁王門ですね。なかなか、まあ、背丈が高くてこう屋根が大きく張り出してる感じが信長っぽいですけども、
まあ、この仁王門も、安土城築城の際に、甲賀の方から信長が移築してきたということらしいです。あ、仁王像、こちらには金剛力士像が あります、まあ、重要文化財ということです。まあ、特に、まあ、どこにでもあるような、金剛力士像ですね。でそのまま山道を、下っていきますと、先ほどの羽柴秀吉邸のところに出てきます。はい、まあ、全部で1時間ぐらい歩いてかかりますんで、まあ、ちょっといい運動になりました。皆さんもハイキングがてらに訪れてみてはいかがでしょうか。はい、最後までご視聴ありがとうございました。